はい。では、株式会社オフィス M、田上睦美が、プレゼンさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。まず、会社について説明させていただきますが、私が作りました会社なんですが、来年で30周年を迎えさせていただきます。今、フリーランスの人がですね、3万人ほど登録しているのですけれども、1995年、Windows 95が、ちょうど来た時に、私もこれからパソコンの時代なんだというふうに言われて、そうだなと思って、パソコンの仕事がしたいと思って作りました会社でございます。で、自分一人でフリーランスでやってきたんですけれども、98年に株式会社にいたしまして、今の方に至っております。2001年にはですね、社団法人の日本テレワーク協会から奨励賞、あと2010年には厚生労働省がちょうど在宅ワーク等を推進しておりましたので、その就業支援の事業の委員などにも参加させていただいております。会社の理念といたしましては、新しい働き方を創出して、時間や場所に関係なく、遠隔地でもネットを介して働くような、新時代の新しい働き方を創出したいというふうに思っております。特に私が起業したときに、子供を育てながら、子育てしながら仕事もして、洗濯もして、そういうことができるのは大変嬉しいというふうに言われたのが、私の会社の始めた最初のきっかけというふうになっております。2番目といたしましては、IT の力を利用して、その良さを伝えながら、お客様に良さを分かっていただいて、事業の効率を図っていただきたいというふうに思っております。全体を通じて社会に貢献するような企業でありたいというふうに思っております。まず私どもの、どのようなやり方かということをちょっとお話しいたしますと、よくクラウドワークスさんとか企画されるんですが、うちはマッチングではないので、マッチングのようなサイトはございません。あくまでお客様にこういう人がいないかとか、こういうプロジェクトができないかといったようなお問い合わせがあってから、えーよく詳細を伺って、お見積もりを出して、OK ができたら、このような、今、画面に映っているような、えーちょ進行管理のチームを作って、お客様と対応するというような流れになっております。ですので、その内容を伺って、一人で対応できるであれ、チームであれば一人でやりますし、3、4人いた方がいいのであれば、3、4人のチームにしますが、そのチームの中に弊社の担当者が入って、進行管理、作業、品質管理、納期管理などをさせていただくというのが一番の特徴になっております。で、時々メンバーが子育て中だったので、子供が熱を出してしまったりとか、そういうことがあれば、メンバーを変えたりをするんですけども、それはもちろんお客様のご負担ではなく、こちら側の差配によってチームを変えるっていうことが一般的な流れになっております。で、アウトソーシング可能な業務というのが、表にするとこのようにいっぱいになりますけれども、派遣会社のことを想像していただくとお分かりかと思うんですが、大きく言って、経理、人事などの、そういう人事系、バックオフィス系と、あとはクリエイティブですね。ライターとかデザイナーとか開発者とか、そういうような、大きく言って2つのタイプがあって、大体均等に、オーダーをいただいております。で、もともとですね、出版社様とかが多かったので、DTP のデザインとか、ライターさんとか、そういうところのコンテンツが多かったんですけども、今は経理系とかですね、急に、3月もうすぐですけど、経理の人が急に辞められたとか、そういうようなオーダーがあるので、経理とか人事とか、そのような人材のヘルプなども来ております。で、費用はどういうふうになるのかっていうのを皆さんよくお聞き、
質問があるので、お答えいたしますけれども、簡単に言って、3つのパターンがあるというふうにお伝えしています。で、プロジェクト型というのは、もう本当にやることが決まっていて、例えば請求書を毎月100枚出してほしいんだと、そういうようなことがあるときは、請求書1枚あたりおいくらっていうようなお値段を決めさせていただいて、それに対して、それが今月は100枚だった、今月は、来月は20枚だったと、そういう業務の量に換算してこう請求する形になります。それはもう別に単発でも、それは継続でも、それは問題ないんですが、プロジェクト型というふうになっております。これはお客様の方でだいぶこう要件が整理されてないとなかなかプロジェクト型としてこう外注されるのはちょっと難しいかと思うんですが、こういうオーダーもございます。で、時間利用型というのは、例えば、ちょっとお試しされたいっていう企業さんもございますし、例えばですね、この前あった事例といたしましては、不動産の会社様のサイトさんで、社長が毎日1時間ずつ、こう、ある条件のサイトで物件を探していたんだけども、それも社長のお時間をかけるにはもったいないと。ただ一日必ずそれだけは探してほしいというようなオーダーがあったときに、8時間は必要ないけれども、1日1時間は必ずやってほしいというような場合に、こういう場合、アルバイトとか派遣とか、正社員の方とか、そういうのだとなかなか対応しづらい。そういうような時に、時間利用型というのを使っていただくと、その時間は、お客様のためにパソコンの前に座って、時間を提供するというような形になります。で、これは例えば1ヶ月10時間までとか、20時間までとか、その取り決めもできますし、超えるような場合は、もちろん合図をいたしますし、超えてしまったような場合は時間チャージで超えた分をチャージするというようなパターンも可能になっています。で、3番目はですね、サブスク型というふうになるんですけれども、これはですね、いわゆる今流行りのサブスク型なんですけど、月額3万円で、10時間程度、10時間程度のお時間を提供して、必要な言っていただいた都度のことを対応するというようなことになります。で、これは基本半年からご契約をお願いしているんですが、これの一番のメリットといたしましては、例えば10時間ですね、経理でって10時間で思っていたけれども、使い切れないと。そういうような場合に事前におっしゃっておいていただければ、経理とデザインとか、経理と入力とか、あと、そうですね、なんかチラシ修正とか、そういう10時間の中でこう自由に組み合わせは変えられますので、無駄に3万円を無駄にすることなくちゃんと消費できると。そういうようなコースもございます。これ、何かと何かが人が足りなそうだなとか、そういうようなことがあるときに、このサブスク型をお使いになっていただく場合も多くございます。で、ちょっと、余談なんですけども、もちろんチャット GPT といったような最新のスキルを使うことも訓練をしておりますので、例えばチャット GPT を使ってですね、今、うちの会社のコンセプトを読ませたりすると、このようなコンセプトが出てくると。どこでもつながる、電話さえあればオフィス M と仕事だと。そういうようなコンセプトで、うちも仕事をやらせていただいております。で、例えばチャット GPT でですね、今の言葉をですね、読み込ませて画像なんかを作らせると、あまり思ったこともないような画像を作ることができると。これは、何を言いたいかというと、いわゆる最先端のそういうスキルも使って、時間を効率的に使って、お客様の仕事を遠方からサポートしたいということを、表現をしております。で、値段とか仕事とかですね、もう来年で30周年になりますので、いろいろあるので、全部お話ししきれないものですから、この URL を
ご覧いただくと、いろんな仕事がご確認いただけます。で、これは見積もりということではなくて、過去にどのような仕事をどれぐらいのお値段でやったかというようなことが出てますので、ちょっとこれを見ていただければと思います。今、ちょっと見せて、サイトをちょっと出してみますと、このような形になっております。まあ、これでも直近のまだ5年分はまだ載っていない感じなんですが、ここに大分類がございますので、例えば、ウェブデザイン関連で、中分類で、例えばバナー制作、バナー画像などとやりますと、こう、5000円っていうふうに出てきますのでね、これは1点の値段です。例えば、ここに数量を入れていただくと、お値段が出てくるというような仕組みになっています。まあ、これあくまで過去のお仕事の値段なので、まあ、参考に、まあ、ご確認いただければと、こんないろいろ仕事ができますということをお伝えしたくて作った次第でございます。で、ちなみにここを登録していただいて、クーポンを取得すると、ちょっとお得な情報が出てきますので、初回のお値段がオフになるようなクーポンが出てきますので、ぜひ、積極的にご覧いただければというように思っております。では、今日のプレゼンはこれで終了とさせていただきます。何かご質問があればよろしくお願いいたします。以上です。